赤と黒のとってもセクシーなブースがレッドワンのブースです。広いスペースを赤と黒でとても綺麗なデザインで仕上げていました。入り口のところにはステップ1シュートカメラですね。ステップ2はホスト MacBook で編集するためのソリューションが提案されていました。ステップ3はプレイソニーの 4K ディスプレイと新しく発売されるプレイヤーが設置されていました。レッドは 4K 以上の高画質なカメラ、編集、再生、すべての環境を提供できる、そんなことを分かりやすくした展示になっていました。写真撮影は禁止されていましたが、ドラゴンの 6K センサーの取り付けの作業、クリーンルームを作って作業をしていました。